こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。ウィーニングポスト9 2021、ライブ配信始めていこうと思います。今回から本格的に2013年の競馬がスタートですね。冬競馬が始まります。いつも通り、Twitch で配信しております。Twitch アカウントフォロー、チャットコメントお願いいたします。Please my Twitch アカウントフォロー and チャットコメント please。はい、そして、YouTube で、アーカイブを2日後17日21時頃にプレミア公開予定です。ぜひ見てください。YouTube チャンネル登録、高評価をお願いいたします。This live archive my YouTube チャンネル、アップロード、プレミアライブ2 days after my YouTube チャンネル、チャンネルサブスクライブド and グッドボタン please。そして、旧ツイッターである X のアカウントを、行われます、X のアカウントのフォロー、リポスト、いいねお願いいたします、ツイッター X マイアカウントをプリーズフォロー&リポスト&グッドボタンプリーズ。ということで、では行きましょう。ウィニングポスト9 2021。全部あげます。1月の2週からですね。本日、実は Windows を11にして初プレイしております。上げた10からアップグレードだったんですが、上げた当初はランが効かなくなって非常に焦りました。起動はできたんですけどね、
卵が効かないというとんでもないことが起きて、でさらに USB も3の分は認識したんですけど、2が認識せずに、なんでだろうと思って、マザーボードのチップセットドライバー入れ、マザーボードメーカーでググってみたら、マザーボードメーカーのチップセットと、あと、あの、LAN のドライバーが、どうも、Windows 11用に必要だってことで、それらを入れましたら、あの、なんとか起動しました。よかった。起動じゃないわ。USB が働いて、LAN も動いてインターネット見れるようになりました。ということで、始めていきましょう。天の荒法が勝ってるな。両方勝ってますね。じゃあ、ネクスト。さあ、刀揚げぽよがデビュー戦ということか。ダントツの一番人気 1.8 倍です。父天野オデッセイ、母天野ラブマシーンとなっております。ヘル男子が2番人気、そんなに差はないですが、ダイジェストいきましょう。京都三歳新馬戦芝 1800m、 刀の揚げっぽよメイクデビューです。さあ、いよいよ直線の攻防、先頭です。早くも先頭、リードは2馬身から3馬身、ヘルプソリスト必死に追います。この差は果たして縮まるか。あと 200m、 後続は遥か後方、2番手は外線などか、ね、肩の上げぽよ、この馬で決まりか。肩の上げぽよ今ゴールイン、段違いの強さです。2着は微妙です。これは桁外れの強さだ、うん、肩の上げぽよもう先が期待できそうな勝ちですね。2着もクラブは凱旋窓が2着なりましたよ。いいんじゃないでしょうか。真中くん、おっと大鳥だ。うるさい大鳥。不穏な音楽が流れております。そんなことはない。そして、今日座るステークスはクラブは2頭ですね。凱旋スクラッチと凱旋セーバーです。スクラッチってなんだ、わからん。セーバーってあのフェイトなんだろうけどな。いや、フェイトじゃないと思う。ランダムなんだろうな、この世代。ダイジェストいきましょう。京都オープン特別スバルステークス、ダート 1400m です。4コーナーをカーブして、さあこれからです。フォアゾンブラック、先頭。残り 200m を通過して、凱旋セイバー、先頭だ。セイバーが先頭。2番手はフォアゾンブラック、凱旋セイバー。差を広げる、凱旋セイバー。1着、2着はフォアゾンブラック、3着に凱旋スクラッチ。これはものが違う、凱旋セイバー。ちょっと今日、明日の高松大宮記念杯の予想もあるんで、短めにさせてください。と言っておきます。1着3着の、でしたね。お、凱旋テヘピロだが、全然ダメだな。でも、フェアリーステークスだろ ?3 歳のレースだろ。ああ、一つだけ黒三角ついてるけど、500万下でも全然、一生クラスでも、全然ダメですね。勝ったのはレッドオーバル。新山記念も
山菜レースが本格的にもう春のクラシックは始まる道は始まってます。クラブは凱旋スマホは2番人気1番人気プライムルイとなっておりますが、本紙本命は凱旋スマホですね。これ、前走はダート戦ですが、芝でも大丈夫なのかな。ダイジェストいきましょう。京都 G3 日刊スポーツ賞新山記念、3歳限定芝 1600m マイル戦です。4コーナーをカーブして、さあこれからです。コパノリチャード先頭、外から凱旋スマホ、コパノリチャード先頭、凱旋スマホどうだ、残り200m、ちょっと伸びが、あ、でも先頭に立つ、抜けた、いや、まだわからん、先頭だ、凱旋スマホ、あ、なんとか勝ったな。1着、2着にはどうやらプライムルイ、3着に星雲ファンシー、見事に勝ちました、凱旋スマホ。1番人気をプライムルイを下して2分の1馬身差か、なんとか勝ちましたね。生産馬なので非常に嬉しいです。さあ、本校 2頭です。特にやっぱりカレンちゃんかな。まあ慶応も5勝か、慶応も勝ってほしいですね。カレンちゃんはリーチかかってます。センテナリースプリントカップに勝てば、金札確定です。なんとか、もう6歳だからな、引退資産ついてないけどな。カレンちゃん ここは決めてほしいですね。そして、日経新春杯とか愛知杯とか京成杯とか、方の頑張ろうがデビューです。決闘は天野デゼイシー競泳マーチか、あと天野宮が TCK 上杯に出ます。8月を3週か、出たのはアゲポヨだけですね。アンドロイドは1勝クラス。砂の勝に出ますか。まあ、強いからな、重賞取れるような気はするんだけどな。マイルか。砂の勝ちょっと距離長いな。リーリー杯クイーンカップでもいいんですよ。ということで、挑戦します。ツイッターが、吉富騎手かぶっちゃってる。まだジョッキー変えられます。竹豊にしましょう、あと思ったが、竹豊もかぶってるんだ。誰とかぶってんだ竹豊。報告してる馬と被ってる。あ、これか。チネジカか。チネジカは別に別のジョッキーでもいいでしょう。岡田くん100なんだ。いいじゃないですか。田辺くんに乗せるか。チネジカはこれ関東馬、関西馬、関西馬か。クラブもどんどん、お、回数 A になってます。7万人超えております。本命評価はそんなに高くないな。あ、でも、チリンが、そうか、
全員あれ最後だったんだ。知人最後が兄は桜子だったんですね。これで全員入会ということになりました。募集場はまだ4人しか応募してないや。これ、毛の色って見れるのかな？見れないな。白い馬いないな。あと1か。ウートッパーブラックキャビア、それから馬の AKB か。シュイス・ゼゼーグル、ゲーム・オン・デュード、キャメロットあたりか。海外でいうと、日本でいうとアグネス・デジタル145だけど、バクシンはアドマイアドーンか。アドマイアドーン、こんなに行ってた時代あったんだな。では最上位です。さあ、ここも勝ちを積み重ねてほしい。マノフィッツか。さあ、マノトゥルースが出てきます。丸森、形成杯は。受賞を取りに行きたい。そして凱旋スマホですね、新山記念。芝もダートも両方行けるのか。香港スチュワードズカップ、型の検温一番人気です。123、一応トップではあるんですけど安心はできないですね。逃げですか。レース行きましょう。シャティン競馬場 G1 香港スチュワードズカップ芝 1600m マイル戦です。こちら香港のシャティン競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。各馬揃った見事なスタートを切りました。さて何が行くのでしょうか。ポケットからスタートですね。前に行きそうです。カウントオンエディンバラ、それに続いています。さらにはサイドアリディが5番、ソシアルフェイム、その後ろ先頭は型のケイオン。短期の逃げに持ち込めるか。少し間が空いてチャーターデザイン、黄色の帽子スキャンダルフォール、その後ろすぐ後ろにタンブルエレクト、並んで9番グッドネスシャーディー、その横にダンストランクイリティ、タタリナカシミア、それに続きます。その隣にマーチングウィッパー、ニアーフライヤー、この馬もこのグループ、うん、気持ちよく逃げてますね。ここまでほぼ平均ペース、展開への影響はなさそうです。そんなに速くないペースも。G15 勝型のケイオン、あと3勝ですが、チャーターデザイン3番手、最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。また した展開に先頭に出てます。リードは3馬身以上、この差が広がります。まだ持ったまんまだ。必死に追います。この差は果たして縮まるか。外からの黄色い帽子が来ているが、この差つまらないですね。これはセーフティーリード、やりました。勝ちましたね。2着はマーチングウィッパー、余裕の勝利でした。アフライヤー、世界の強豪を相手に見事な勝利を収めました。型のケイオン、まさしく日本が世界に誇れる馬です。1着です。あとこれで2勝ですね。正解だった。おっと、ボバ混合ゲットです。
上先生、手応え十分。さあ、いよいよ金星をかけてカレンちゃんが出走いたします。センテナリースプリントカップですね。1番人気127、110代後半のスキンポラミアっていう馬がいますが、あとアムール州あたりですが、この辺がライバルか。ただ人気はまた別の馬ですね。2番人気、そしてロケットマンが2番人気か。ロケットマンって112なんだ。カレンちゃんは、まあ先行策だけど前に行く馬多いからな。1枠ってこともありまして、このまま行きましょう。レースです。センテナリースプリントカップ、さあカレンちゃんが G1 発勝、金札ゲットをかけて出走いたします。シャティン競馬場芝 1200m で行われます。こちら香港のシャティン競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。横一線、綺麗なスタートを切りました。さあ先行争い、何が花を切るんでしょうか。ロケットマン前に行きそうです。ロケットマンが前に行ったな。それに続いています。大外枠だが行ってますね。13番宇治山デビル、その後ろ先頭を取ったのはエアロベロシティ。先頭早くも伺う競争です。黄色の帽子、コナワーク、リセンは有利だな。ロケットマン大外だから。内からはサンタフェインサイド、アムール州すぐ後ろ、その外からオールウェイズベンチ。いざ決着をつける時だ。日本と世界意地のぶつかり合いだ。ここ先頭で4コーナー回ってきた。リードは3馬身以上、まだ持ったまんま。あ、さあ、つまらない。これ勝ったでしょう。果たして縮まるか。持ったまんま。もう後ろ、2番手はぶちぎった。カレンちゃん、この馬で決まりか。完璧です。圧倒的な強さを見せました。2着はエアロベロシティ、3着にロケットマン。世界の強豪を相手に見事な勝利を収めました。カレンちゃん、まさしく日本が世界に誇れる馬です。シャティンの地で、ついに G1 発勝、金札をゲットです。ライバルロケットマン3着でしたね。エアロベロシティが2着か。さあ、国内戻ってきまして、地方交流重賞 TCK 女王杯で様のグー出走、1番人気。6枠両者、比べセクレタとレンシンウィザーがライバルですね。春33あたりかな。様のグー追い込みなので、まあでも大井は直線長いからな。地方としてはダイジェストいきましょう。大井競馬場 JPM3TCK 女王杯、牝馬限定ダート 1800m の地方交流重賞です。さあ、いよいよ直線の攻防。エイシンウェザー先頭、しかしその差はわずか。ここ上がってきた天野グー先頭へ。ここで先頭変わって、天野グー2馬身のリード、このまま粘れるか。先手リード、2番手は春三三、天野グー勝ちました。
段違いの強さです。2着はパルサンサン、3着にクラキンコ、勝ったのは天野グー。天野グー金がメス6歳か。おっと、大きさレベルアップ、本当やね。さあ、片野頑張ろうがデビュー戦です。 1.2 倍単独の一番人気、リーブス対馬は引き離します。父天野デゼイシ、母ドエマチとなっております。水ピアクロはデゼイシー3区だな。一応リーブス対馬もいますが、ではデビュー戦飾ってもらいましょう。ダイジェスト、京都三歳新馬戦ダート 1400m、 片野頑張ろうメイクデビューです。4コーナーカーブから直線コースに向きました。片野頑張ろう先頭、あと 200m、 先頭は依然として片野頑張ろう、残り 100m、 2番手はリーブズ対馬、片野頑張ろう、この馬で決まりか。勝ちました。片野頑張ろう今ゴールイン、段違いの強さです。2着はリーブズ対馬、3着に東証ベンチ、これは桁外れの強さだ、片野頑張ろう。いいんじゃないでしょうか。さあ、京成杯に天野丸森出走です。ミノさんだ、脇一番人気ですね。天野丸森、平牧ディープが2番人気、ディープインパクト3区か。エリモジャーガナ、シャーガなんかもいますね。天野の父親、天野多いよな、本当。ダイジェストいきましょう。中山3歳 G3 京成杯芝 2000m です。4コーナーをカーブして、もうぶっちぎりだ。天野丸森先頭、残り 200m を通過して、これは完全にちぎれた。後方から一気にエリモシャーガー、とてつもない強さ、完璧です。圧倒的な強さを見せました。2着はエリモシャーガー、3着にウィンドーモナシア、1番人気に応えました天野丸森、見事です。日経新春杯ですね、2頭出し1番人気、天野トゥルース2番人気、片野山ガールとなっております。で、天野トゥルースがグリグリとなっています。片野山ガールが対抗か。中一新聞杯から兼務してますね。これは山ガール先行策でいってみましょう。ダイジェスト、京都 G2 日経新春杯芝 2400m です。さあ、直線に入りました。これからの勝負、ビートブラック先頭、後続とは3馬身以上、これは決まりか。残り 200m を通過して、つまらない。ビートブラック、そうだろ、後続を大きく引き離しました。ようやく差が詰めたが、届かないだ。これ先頭だ、ビートブラック。うわ、負けた。2着にはどうやら天野トゥルース、3着にキルティデイズ、見事に勝ちましたビートブラック。ビートブラックやられてしまいました。トゥルース、片野山ガールも4着でしたね。なんか
構ハンデで背負わされてんな。牝馬で58キロって異常だろ。さあ、愛知杯です。1番人気アマノフィッツ、2番人気アマノレンホーとなっております。ライバルはマイミニエイザベルが出走しております。これはレンホーのライバル馬かな。蓮舫どうするかやけど、まあ、前に行く馬多すぎるからな。このまま行きましょう。ダイジェスト、中京 G3 愛知杯芝 2000m です。さあ直線に入りました。これからの勝負、天馬場ラクーナ先頭、2馬身から3馬身引き離す。天馬場ラクーナ、なんか割ってきた。残り 200m を通過して、フィッツが先頭だ。抜けた。いや違う、蓮舫がワンツーですね。フィッツが勝ちました。3着に天馬場ラクーナ、1番人気に応えましたアマノフィッツ、見事です。ワンツーフィニッシュを決めました。愛心光小ずみ。さあ海外ですね。今度はアメリカで2レース、アマノキャンキャン。これはもうダート馬だから勝ち星を積み重ねないといけない。まだキャンキャンは安心できません。そしてブルーレイですね。これは6勝あと2勝ですが、なかなか勝ててないんですよね。1年半勝ててない。そろそろ寿命のことも気になりますからね。遅めなんで、なんとか勝ってほしい。AJCC もありますね。フィッツが出走予定の、いや、わからん。フィッツが出るかどうかわからんけどな。まあ、お、天城彩、あ、いつものか。89持ってますから、これはもう全部80くれてやるっていう感じです。これで同札が38か。まずフラゲ、ちょっと調子落ちてるから普通に、まあ項目だな。揚げっぽよは、まあ問題ない。こだまでしょは問題ない。アスナロショーか、頑張ろうは。アスナロショーでよかったっけ。万能だから問題ないんだ。芝だと両対応だから問題ない。アンドロイド、エチデリカがデビュー、ジェンティル女ですね。まだ6勝なんだよな。あ、でもこれは良くないな。まあ、まあいいのか、川田騎手。でも、まあ、安心するな、竹豊に乗ってほしいけどな。まあいいでしょう、これ川田騎手で。いきます。AKB が、 AKB 結構間が空くな。あー、そういうことか。レース全然ないんだ多分。あ、そんなことないでしょ。
これだってそうか、軽音が出てるからそんなにレース出られないんだ。ここも iPhone、アラフォーもいるし、ローテ埋まっちゃってるんですよね。ジェンティルノンナ、ファーは結構コックスプレート2着とか強いからな。モアジョイナス、まあ、これも強いよな。アマノアリエッティが出てる。AKB は芝のみですからね。なのでこの距離ということになると結構あのレウマカヤンはバラエティクラブ悪くないよね。5マイルこそ4着だったけど、ここで終わる馬じゃないです。まああるとしたらドバイタフぐらいだろうな。でもそれならクイーンオブザターフに出ればいいだろうという目論みです。3月1週ぐらいまで休ませましょう。アリエッティは、うん、そうだね、拾って女子会、まあヘビロテに今後頑張ってもらうって感じ。いや無理だろうな、ヘビロテは早めなんでね。まだここだとちょっと厳しいんじゃないかな。パワーかな、調教方針を、パワー、ちゃう、あ、しまった、やらかした。やっちゃったや。女子会は厳しいな、これは。まあ、勝てるレースを勝っていくしかないというところですね。で、アルデバラン、うん、問題ないよな。ハヤブサが京都記念、距離は全然大丈夫。ん？ちょっと待った。これ放牧明けなんじゃないの？で、イクメンが AJCC だが、ちょっと不安だな。ミザルが？ミザルは健康がなかなか上がらないな。チューナー戦とか上げていかなきゃいけないレースも多すぎます。結果を残すしかないかな、ミザル。まあ、早く上げていきましょう。これでスピードが B になりました。これだけでも結構変わってくると思うんだよな。地層を考えるとこれは一周放牧ですね。ヤマガールが、ヤマガールも一周放牧。中山記念か、中山記念か、どうかな。中山記念は、オルフェーブルがドバイシーマですね。ドバイ、オルフェーブルを現役は今年いっぱいとなります。今、G1 は10勝を挙げております。一周放牧すれば十分でしょう。ん？なんか調子が良くない？ん？アーケーディア？いや、これでいいのか、ツイッター。いや、よくないよ、これ。なんか間違ってる。ん？スタートだから。
そうなんだよな。アラフォーとか出てるからな。まあ、頑張ってほしい。ここはちょっと。やらかしたーっていう感じですね。あ、だから結果が欲しかったからか。結果が欲しいんだったら国内出りゃいいじゃないですか。海猿もいるけどな。まあ微妙なんだよな、この辺だと。世話されるし、59キロか、まあなんとかこなせなくはないけどな。さあ今週川崎県にインサイド出てきます。誰だ松平って。松健サンバ、まあでも悪くないですね、松平でも。ジョッキーが安定しないのは気になりますねと思った。主戦騎手決まってなかったんだ。ちゃんと決めましょう。ということは、アンカツが引退してるからか。主戦を決めましょう。まあ、結果残したいよな。黒田騎手で。どうなってんだこれ。あ、ほぼか、帰ってきたのか、iPhone。iPhone は10勝上げております。そばにいるねが、これ8勝だが、これ地方なかったと思うから、JPN2 なかったと思うから、これで多分もう金札確定ですね。だから、フェブラリー出るかどうか、ちょっと考えどころ。キャンキャンとか、あ、キャンキャン、うん、キャンキャンに勝たせたいから、それをそばにいるねが出なくてもいいんじゃないの。海外なんかあったよな、レース。ライバルを求めて。で、この週って結構稼げるじゃないの。竹豊、行ってもらいましょう。最近すごい強いからな、そばにいるね。サウジ面白い勝負なるかもね。ユースは一周放牧。アラフォーも放牧か。ブレは6勝か、あと2勝なんだけどな。ブラックキャビア。高津宮杯を出ます。これ、もしかしたら、なんとブラックキャビアライトニング、自分のレースに出るんですよね。ラピスタが今週ですね。ニコニコ。ニコニコ動画復活しない。なんか、1ヶ月かかるとか言うんだよな。やばいな、ほんと。なんか、角川のサーバーまでやられてるっていうから。こんだけ、長引くとは思わなかった。なんか、サーバー落としてもサーバー起動して、汚染させようとするから、物理的ケーブルをサーバーから外したっていうからな。
相当深刻な状況がわかります。そしてシステム的に古い部分があったんじゃないかと思いますね、ニコニコ。有力馬か、キャンキャン。入れてほしいんですけどね。外戦弱馬と、外戦弱馬だ。ホタル舞が出てきますね。じゃあ行きましょう。ネクスト。ペガサスワールドカップ、天野キャンキャン登場です。2番人気か。1番人気、ゲームオンデュードだ。これは強い。強敵が来てしまったな。相当厳しいです。あと、アニマルキングダムあたりか。ライバルはワイズダンあたりですね。そうなると、先方は、まあ、これ行くしかないだろうな。逃がすわけにはいきません。レースです。ガルフストリームパーク競馬場 G1、ペガサスワールドカップ、ダート1800メートルです。デモンデュード強いよな。ここアメリカのガルフストリームパーク競馬場に全米を代表する砂のチャンピオンホースたちが集結しました。今年最初の世界が注目する G1 ペガサスワールドカップ間もなく発走です。スタートしました。ゲームオンデュード、これはいいスタートを切りました。綺麗なスタートを切りました。大方の予想通りゲームオンデュード先頭を伺います。スペシャルランサム競りかけていきました。さらにはブリジットチャーター、最強女王天野キャンキャン、その後ろゲームオンデュード先手を取りました。大きく離れましたロッキーアイアン。この辺りで 1,2 コーナーの中間点を通過。オレンジの帽子エイコンイザベル、その後ろこれに続いてテイラーズコンポージャー、並んで2番カットアジーズ、その横にドリル、ワイズダム、それに続きますキュートイーストン、すぐ後ろ最後方にアニマルキングダム、各馬砂煙を上げてかけていきます。もう一度先頭に戻りましょう。3番ゲームオンデュード、依然として先頭、2馬身から3馬身のリード。11番天野キャンキャン、2番手を追走。2番手来たぞ天野キャンキャン。コーナーのカーブに入ります。捕まえろ天野キャンキャン。2番手は天野キャンキャン、絶好の手応えです。間を挟んでエイコンイザベル、3番手天野キャンキャン、いい位置。果たして先頭を捉えるか。しかしこの辺りでここから二の足を使う。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。あと200メートル、日米王者が争います。天野キャンキャンなお。アニマルキングダム、ゲームオンデュード先頭だ。ゲームオンデュード、乾杯です。2着はアニマルキングダム、3着に天野キャンキャン、勝ったのはゲームオンデュード、見事な勝利です。強いゲームオンデュード、ワイズダには勝ったんだけどな。さて、次のレースですね。ペガサスワールド紙、チャンピオンワールドカップターフですね。天野ブルーレイです。天野ブルーレイは3番人気、1番人気。ポイントオブエントリーです。天野ブルーレイは104しかないのか。ちょっとやっぱりメンバー強いのかな。2番人気、ビッグブルーキトゥン。厳しいな。ダイジェストかな。
ガルフストリームパーク競馬場 G1 ペガサスワールドカップターフ芝 1900m です。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。残り 200m 後続を引き離すポイントオブエントリー、足色は衰えません。2番手はザ・ピッツァマン、ポイントオブエントリー1着、ポイントオブエントリー完勝、2着はザ・ピッツァマン、3着にビッグブルーキトゥン、勝ったのはポイントオブエントリー、見事な勝利です。ブルーリアン4着ですね。ポイントオブエントリーにやられたのか、ライバル馬。川崎記念です。天のつぼみです。つぼみ1番人気、肩のインサイト2番人気となっております。同じ6枠の馬か。まあ、こうだよな。ね、あと、メテオ、ロロジスト、エルバレーらが人気です。前行く馬か。インサイト差しでちょっと勝負してみましょう。逃げ馬だけでも4頭いますからね。つぼみにとっては相当足が使う展開になるような感じはします。では、レース行きましょう。中央との交流レース。JPN1 川崎記念ダート 2100m 川崎競馬場で行われます。こちら川崎競馬場から交流重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。各馬揃った綺麗なスタート。まずは先行争い、天のつぼみ前に行きそうです。マグニフィカ、これに続きます。先手を取ったのは天のつぼみ、並んで古豪メテオロロジスト、その外にブルーラッド、内からはデミーズパラダイス、その外からグズタックス、その隣にリズミックナポリ、すぐ隣にノーターンズ、その横にエルバレー、赤の帽子、カウントオンゲーム、その後ろ並んで5番ラックバッカルー。第4コーナーをカーブして最初のホームストレッチにかかります。肩のインサイト、後ろからダンスーズコール、そのうちに続いています。しんがりからスパブテミー、各馬砂煙を上げてかけていきます。前の方からもう一度、この辺りで各馬第1コーナーにかかります。連勝中の天のつぼみ依然として先頭、その後ろにメテオロロジスト、その後ろにマグニフィカ、少し開いてエミーズパラダイス、ブルーラッド、それに続きます。並んで2番エルバレー、その外にラックバッカルー、並んで13番グズタックス、リズミックナポリ、それに続いています。並んで4番ノーターンズ、カウントオンゲーム、この馬もこのグループ。この辺りで各馬第3コーナーのカーブに入ります。前は天のつぼみ、天のつぼみさらにリードを広げました。2番手はメテオロロジスト、間を挟んでエミーズパラダイス、3番手天のつぼみ先頭、余裕で4コーナー回ってますね。メテオロロジスト必死に追います。この差は果たして縮まるか。2番手はぶちぎった、インサイト天のつぼみ、インサイト上がってきた、段違いの強さです。2着は肩のインサイト、3着にエミーズパラダイス、やはり中央の馬が強かった。勝ったのは天のつぼみ。G1 番あった？ん？初だっけ？お、引っかかってんだ。さあ、東海ステークスです。コータル前1番人気、ヨサイバカとコータル前、エスパールシティと一枠両者一騎打ちムードだろうな。これはあとワンダーキュートもいます。ダイジェストいきましょう。中京 G2 東海テレビ杯東海ステークスダート 1800m です。4コーナーをカーブして、さあこれからです。北高たる前先頭、リードは3馬身以上、その差が広がります。残り 200m、 後続を完全に引き離した。残り 100m、 2番手はエスポワールシティ、北高たる前、この馬で決まりか。北高たる前独走、北高たる前ぶっちぎりです。2着は微妙です。これが G1 馬の実力だ。北高たる前、あ、そうですよね。
春前。アメリカジョッキークラブカップ二頭出し1番人気天野ラキスタ2番人気天野イクメンとなっております。クラブ馬凱旋枠馬も出走です。ラキスタがグリグリですね。でイクメンもいます。1箇所2着馬かイクメンは。マウントシャスターあたりか。凱旋枠も要注意。一応印入れとこう。あとレインボーダリアか。さあ、天野イクメンもラキスタも先行馬なんで、イクメンがちょっと、控える競馬をやってもらいましょう。ダイジェスト、中山 G2 アメリカジョッキークラブカップ、芝2200メートルです。さあいよいよ直線の攻防。天野イクメン先頭、あと 200m。 天野イクメン余力は十分、さらに引き離していく。2番手は天野ラキスタ。天野イクメンこの馬で決まりか。天野イクメン強い強い。天野イクメン圧勝ゴールイン。2着は天野ラキスタ、3着にレインボーダリア、見事に勝ちました天野イクメン。ピザレベルアップ。主馬は売却するとお金が相当もらえるのか、まあ要求売却もだけど。種付け料？ん？種付け料はなんでこんなに収入入ってくる？種付け料っていうかあれか、なんだろうこれ。種付け券のが返ってきたのかな。種付け料支払、逆に支払ってるしね。あれが思う、あ、言えない。さあ、2頭のみです。地デジカがデビュー。そして、ヘビロテですね。いずれも柴田義富騎手。結構限られるのな。いや、ホイールキャプチャーのみになってるし。
マルセル系、リュティエ系って結構な伝統のあれなんだけど、三つ星してんな。そして通算3連勝達成です。何これ、ああ世界最強馬か。3連覇した時もあったんだな。なかなか最近勝てないですね。フックセレブレーションにやられてたり。何この世界的性だ。はいはい。海外はプリークネスとベルモントが取ってない。まだジュベナイルが取ってない。レコードはご覧の通りとなっております。んこのミックス、あ、はいはいはい、こういうふうに見れるのか。とサイヤーラインですね。見る、見てわかる通りの。これグレイスオブリン系ってことか。ん？グレイスオブリン系しか見えない。あ、いや、そうじゃない。お、キキって書いてますね。ヒンドスタン系がキ、シンザンとかの。ヒンドスタン系がキキって書いています。アマノフロジストンがいるんですが、引退しちゃってるんですね、アマノダビスタも。タップダンスシティか。で、あとアマノベイブレは現役か、まだベイブレは。タップダンスシティあたりかな。日もありますね。プリンスローズ系とか。何このプリンスローズってなんだ。あ、え、なんだこれ。死亡場面か。メジロパーマとかか。メジロパーマってまだ現役だっけ、この世界の中では。あ、セントサイモン系ってこうなってんだ。TD 系もやばいな。キャプテンスイーブと、うん、TD 系、スキップアウェイか。じゃあ行きましょう。ネクスト。アマノチデジカデビュー戦です。1番人気、2番人気アマノ、エリモンインディーとなっております。グリグリではダイジェストいきましょう。京都三歳新馬戦芝 2000m、 アマノチデジカメイクデビューです。
4コーナーをカーブして、もう抜け出した。これからです。天の地レジカ先頭、あと 200m、 先頭は天の地レジカ、エリモインディ、引き離してます。必死に追う天の地レジカ先頭、2番手はエリモインディ、天の地レジカ。そんなに引き離せなかった、とりあえず勝ちました。3着にアリゾナラナス、1番人気に応えました。天の地レジカ見事です。エリモインディもそれなり強いんだろうな。3着以下のは、まあ、2馬身ならそんな離してないな。もっと離さないとダメだ。さあ、ネギシステークスです。凱旋ときっかけだが、ちょっとこれは厳しいな。ラブミーちゃんですね、人気。うん、まあこれはちょっとネクストでいいや。ラブミーちゃんが10頭勝ち。さあ、シルクロードステークスに山のヘビロテ、これは1200電撃戦です。ヘビロテ1番人気。グランプリボストの一騎打ちムーブドだな、これは。ムーノルーズのペーモータカあたりか。受けてやりましょう。ダイジェストいきましょう。京都 G3 シルクロードステークス芝 1200m の電撃戦です。さあ、いよいよ直線の攻防。ノーザンリバー先頭、残り 200m を通過して、先頭は激戦になっている。グランプリボス天のヘビロテ抜けた。抜け出した。2番手はグランプリボス、先頭は天のヘビロテ、1着でゴールイン、2着はグランプリボス、3着にリトルゲルダ、天のヘビロテ見事1番人気に応えました。さあ、ブラックキャビアがブラックキャビアライトニングに出走ですね。東京新聞杯山の海猿らか。あれ、どうってって決めてなかったよな。まあ出るのは分かってるけど、まあ、Nループも出るよな。いや、まあ分かる。スポミが、うん、いや、ニガーステークスじゃないよな。こうなったらもっと大きなレースに出てもらわないといけない。あ、本当やな。初勝利ですね、松本に。はい、もう。今度は海外 G1 ってこと？勝てるレースだったらいいんだけどな。この辺かな？ドバイ競馬場。で、ウタカン、カツハルがいるけど、まあ、しゃあないか。カツハルのまま挑みましょう。これは放牧できない。放牧できないですね。2月4週だったら、レースがない。3月1週の、サージカップは、まあ、全然、多分無理だと思うんで、進めないんですよね、これ。ってなるから、ダメなんだよな。さあ、ブラックキャリアが、ブラックキャリアライトニング。パキスタが、フェブラリーか。ん？フェブラリー？ああ、ダートの方が得意なんだ、フェブラキスタは。まあ、まだ3勝だからな。なんか、良くないな。
まあ、ブルーレイ大阪杯、まあ、距離は適当だから出さないわけにはいかないよな。出ないでくださいっていうわけにはいかないですよね。根性 C プラス、柔軟性 C プラスか、うん、まあこのまんまでいいやな。さあカレンちゃんが見合いだがあえて出す必要はなくなったならば海外行ってやりましょうじゃないの。歩く大津スプリントです、挑戦です。細だ、うん、まあ強いけどな。調子落ちてんな。ちょっとこれ iPhone、 あでも実証だからな。トゥルースが中山記念だからちょっと厳しいんじゃないかな、ま、そうでもないか。まあ、マーチステークさん文句ないでしょう。いいと思います。オルフェブルがドバイシーマ。ツイッターが楽陽。楽陽？ん？ああ、そういうことか。インサイトは。インサイトちょっと厳しいな。いやー、健康の前に、疲労がちょっと溜まりすぎ。三周放牧。でもあと二勝なんだけどな。グルモア。一周放牧しとくか。おっと、ちょっと出しすぎですね。まあ、愛知杯。この馬は出せるよな。蓮舫も。疲れはそんなにないから、出てもいい。ミッツに完敗だったからあんまりは避けたいよね。ここはレースあるからな。タイバルバもいるが、ロードカラノアか。あ、ロードここ出していいと思う。じゃあ行きましょう。阪急杯に出走です。ヤマガールはどうなんだろうな。中山記念ちょっと距離が短すぎる感はあります。ダートはダメだから、こっちかな。でもマイガールがいいのか。金庫所はイクメンが出てきます。イクメンもここをステップに浮上したいですからね。大阪城ステークスあたりか。あとあるとしたら 3000m 距離上限ですね。阪神大賞典面白いな。ちょっと一応出てみよう。ゴルシがランベットですね。ゴルシはまだ4勝です。まあ、とはいえ覚醒なんでいずれは取るでしょう。JCC を勝って金庫賞か。
ハルさんちょっと調子が悪いな。ちょっと距離長いんだな、微妙に。チンティロナはここゴールドカップ勝ってほしいな。アリエティはもう本格化だろうからな。パーレッキーです。さあ、ほぼから帰ってきました。こだまでしょうか。何いた。3月1週か。ん、腰の甘さった。改善感良かった良かった。弱点もしっかり、この若い馬を見ていく必要ありますね。ああ、頑張ろう。アスナロ賞は、出て一周放牧してみる。時間は、なるほどね。まあ、デビューが、まだ、毎日杯に出させるって言ってるからな。マルモリーか？まあ、いいんだけど、オークスも目指したいですね、丸森は。クラゲは2300までだから、桜花賞が勝負か。ハゲポヨはクイーンカップ。モテモテ。バレンタインですね。首位互角か。さあこれは使えない。バックエール。フォレバーだったらカムバックエールの、ありますね。お、プチコだ。結構使っちゃおうよ。クラブに入れて、彼女が拾ってくれないかな。ということで、行きましょう。ネクスト。さあ、ブラックキャビアライトニング、ケミントン競馬場に、多分この名前、レースの元ネタとなったブラックキャビアが出走、もちろん一番人気。さあ、
あのなんとか杯にあの本人が出るようなもんですね。ブラックキャビア135、110代の馬もが多いんですが、その中では圧倒的に抜けております。レース行きましょう。フレミントン競馬場 G1 ブラックキャビアライトニング芝 1000m 電撃戦。さあ、自分の名前を名付けたレースにブラックキャビア勝つことができるのでしょうか。こちらオーストラリアのフレミントン競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。勢いよく飛び出したのはカーズシャープ。綺麗なスタートを切りました。ダッシュよく飛び出してカーズシャープ花に立ちます。その後ろからはリーサルフォース、この馬も上がっていく構えです。さらにはヘイリスト、 G1 馬バッファリング、その後ろ先手を取ったのはリーサルフォース。間が空いてオーカサスガラーシャ、その隣にセカンドザボード、緑の帽子ブラックキャビア、いい位置につけました。少し間が空いてサムバディグチョン、日本と世界意地のぶつかり合いだ。ここで先頭はヘイリスト、1馬身から2馬身引き離す。残り2メートル、ダメだ、ヘイリストに引き離されてる。2番手はブラックキャビア、ヘイリスト、この馬で決まりか。ヘイリストにやられました。2着はブラックキャビア、3着にバッファリング、勝ったのはヘイリスト、見事な勝利です。しかもライバル馬ですね、ヘイリストは。さあ、3歳1勝クラス、アマノアンドロイド出走です。4番人気か。まあでもチャンスがないわけじゃないと思うんだけどな。わからん。まあこのままの戦法でいきます。ダイジェスト、京都、3歳1勝クラス、スタート1400m です。4コーナーカーブから直線先頭です。アマノアンドロイド先頭、残り 200m を通過して、先頭はなかなか先頭を譲りません。しぶとい。アマノアンドロイド先頭、2番手はオートリセラー、勝ちました。ゴールイン、2着はオートリセラー、3着にマチカネティ、見事に勝ちました。アマノアンドロイド、アンドロイド勝利です。これで2勝目を挙げましたね。オープン特別へ。そして、ルフィンステークス凱旋ユリユリはちょっと人気がない。アルデバランステークス、アマノドラッカーです。2番人気、ドランカー本社本命ですね。一番人気は旗の津波さんとスピンセルフとなっております。当選アラビアなんかも続いておりますが、先方はどうしよう、このままでいいや。ダイジェストいきましょう。京都、オープン特別、アルデバランステークス、あと 1900m です。さあいよいよ直線の攻防、踊り出るが、しかし外から、外から勢いよくモーストアライル、モーストアライル、あと 200m モーストアライル、さらに足を伸ばす、頑張ってるが、あでもかわされた。モーストアライル、モーストアライル、1着、2着はアマノドラッカー、見事に勝ちました。モーストアライル、スピンセルフ完敗です。着外に沈みました。
そして京都新東京新聞杯天の海猿です。一番人気グリグリとなっております。ドナウブルーやルルーシュ、グリッツェン、ダノンヨーヨーあたりが有力ですが、あとクラレントもいるか。このまま行きましょう。ダイジェスト東京 G3 東京新聞杯芝 1600m マイル戦です。4コーナーをカーブして、さあこれからです。ブリッツェン先頭、しかしその差はわずか。粘り込めるか。エーシン G ライン2番手、手応えはどうか。内からクラレント、あと 200m。 先頭を出ようとしている。先頭だ。残り 100m。 クラレントがしぶとい。2番手は天の海猿。クラレント先頭、天の海猿わずかに。クラレント、うわ負けた。木更木賞はクラブ馬凱旋リア充、ダノンレジェンド登場。一番人気は絆です。本紙本命は凱旋リア充の方か。ダイジェストいきましょう。京都 G3木更木賞 NHK 賞3歳限定芝 1800m です。さあ直線に入りました。これからの勝負、ラストインパクト先頭。しかし後続との差が縮まってきました。このまま踏ん張り切れるでしょうか。残り 200m。 絆抜けた。2番手はラストインパクト、絆先頭だ。先頭は絆、1着でゴールイン、2着はラストインパクト、3着に凱旋リア充。絆見事一番人気に応えました。絆ラス、凱旋リア充は3着。さあそれなりにレースがある。香港2レースですね。どうしよう。7時間半ぐらいか。ブラックキャビアが、そうですよね、まあ、当然出てくるけどあんまり出したくない。ちょっと前線馬が前線レースが続きすぎてる感じです。ミヤハイってなんか出てるんだっけ。ブラックキャビアだけだけど、まあライバルはカレンちゃんもいますからね。カレンちゃんとぶつける策もある。あと TJ スミスとかもありますが、まあでも賞金的には TJ スミスかな。うん、ただ調子的にどうなんだろう。アンドロイドは若葉ステークスか。芝だと両対応。大阪杯はまあありなんかな。でも足りないような気はするな。もうちょっと頑張らないとね。この辺に出すかどうかって感じか。1800の2000だからな。まあ出すとしたらこの辺か。
カーはでも出せるレースがない。ナビ強チャレンジトロフィーあたりちょっと微妙に距離短いけどな、出してみるか。あ、でもそれでクラレントにやられちゃったからな。やってみるか、天のイクメンに。まあライバル馬は出てくるからな、こっちの方がいいかもしれない。で、チネジカが大阪、うん、ちょっと調子悪いけど、二周放牧ですね。まあ、もう一周行ってみるかな。でも項目とか考えると、時間使っちゃうよな。まあ行こう。香港ゴールドカップジェンティルオンナ出走一番人気。ジェンティルローンな出走ですが、120を超える馬とりあえずはないですが、まあ、ここはもう勝ちに行くレースとなります。レース行きましょう。シャティン競馬場 G1 香港ゴールドカップ芝 2000m です。こちら香港のシャティン競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。大きな出遅れはありませんでした。さあ花を奪うのはどの馬でしょうか。キャロル・ドリーワード、前に行きそうです。グッドリー・マルガルラ、それに続いています。さらにはスキュタイ・ポンダー、無敗のファイン・ディライアンス、その後ろ、この辺りで各馬第1コーナーから第2コーナーへ向かいます。先手を取ったのはキャロル・ドリーワード、その後ろからはダン・エクセル、これに続くのがガンピット、その外にリアル・アスリー、内からはカナディアンドロール、ファミリーライト、それに続いています。黄色の帽子スワラージ・ホワイ、その後ろジェンティル・ドンナ、後ろからその隣にウエスト・カーマイ、その外からアマナー・キャッチ、しんがりからマーチング・ウィッパー、各馬鮮やかな芝生の上をかけていきます。前の方からもう一度 1000m を通過しました。ここまでほぼ平均ペース、展開への影響はなさそうです。先頭から最後方までおよそ20馬身、これは縦長の展開です。内をつきます。コースが空いてくれればいいんだけどな。さあ先頭は依然として栗色の馬体、キャロル・ドリーワード、キャロル・ドリーワード、さらにリードを広げました。2番手はダン・エクセル、最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。日本と世界、内をつく。さあ先頭に立ったのはダン・エクセル、伸びてくる。馬は3馬身、後続の手応えもいい。残り 200m を通過して、ジェンティルドンナ、ここで先頭に立った。ジェンティルドンナ抜けた。2番手はましたね。エクセル、ジェンティルドンナ強い強い。ジェンティルドンナ圧勝ゴールイン。2着はダンエクセル、3着にマーチングウィッパー、世界の強豪相手に見事な勝利を収めました。ジェンティルドンナ、まさしく日本が世界に誇れる馬です。冷静に運んだとはちょっとヒヤヒヤするレースではありましたね。G1 6連勝。
さあ、続いてはクイーンズシルバージェシー天野アリエッティ1番人気。アリエッティは120なんで絶対とは言えないですね。110台の馬が多いんで、その中でもやっぱりロケットマンは強力なライバルだし、エアロベロシティも強い、結構強敵囲まれてしまってます。藤山デビルも怖いです。で、レースいきましょう。シャティン競馬場 G1 クイーンズシルバージュビリーカップ芝 1400m のレースです。こちら香港のシャティン競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。好スタートを決めたのは天野アリエッティ。いいスタートを切りましたね。ダッシュよく天野アリエッティ行きました。続いて前へ行くのはエアロベロシティ、さらにはデピティオブリック、古豪ブラッシュオブポリメロ、その後ろ先手を取ったのはエアロベロシティ、少し間が空いてロケットマン、すぐ後ろにウィッシングウィッパー、並んで2番宇治山デビル、その外からエイコンアクトレス、赤の帽子マイホーネット、その後ろアンドオーバーグ、すぐ後ろ先頭かな勢い、ブリティシネマ、その外にスコッチコーラル、すぐ後ろにランフォーブス、最後方にブラッシングマドンナ、各馬がさあ早くも先頭、最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。でもロケットマンがもう来ている。エアロベロシティ先頭、てか伸びない。ロケットマンいい足だ。ロケットマンというか逆にエアロベロシティが、いやここからまた伸びていった。よし勝ちました。1着2着にはどうやらエアロベロシティ、3着にロケットマン、世界の強豪相手に見事な勝利を収めました。アマノアリエッティ、まさしく日本が世界に誇れる馬です。しぶとい競馬を見せましたアマノアリエッティ。次は3連勝です。さあクイーンカップ刀揚げぽよ登場です。ちょっと厳しいな。11番人気、まあ新馬戦勝ったばっかりだからな。1番人気はレッドオーバル、2番人気ビダコサージュとなっております。まあ先方は変えられますが、このままでいきますか。逃げてもいいけどな。ダイジェストいきましょう。東京 G3 歳 G3 牝馬限定ですね。デイリーハイクイーンカップは芝 1600m をマイル戦です。4コーナーをカーブして、さあこれからです。さあ内から先頭、内から肩の上げぽよ、上げぽよ、ストライツ家に伸びてきた。ここから勝負をかけるリラコサージュ先頭、残り 200m を通過して肩の上げぽよ追い上げてきた。肩の上げぽよ、しぶとい競馬、上げぽよ、ストライツ家に肩の上げ勝ちました。2着にはどうやらストライツ家に勝ったのは肩の上げぽよ、レッドオーバル敗れました。これは掲示板までです。味のある競馬ですね。内からしぶとく伸びまして1着です。そう2戦目ですからね。あげぽよ楽しみです。これで春のクラシックの大掛けはそんなにいらない。お後輩と、重賞初制覇となります。さあこのアゲポヨも春のクラシック、特にマイル戦は要注意ですね。落葉ステークス型のツイッターレース1番人気グリグリ、まあ、59キロではありますが、このメンツならば格上ってことで勝ちの味を覚えさせたいってことで出走してきました。ダイジェストいきましょう。京都オープン特別落葉ステークスは芝 1600m マイル戦です。
さあ、いよいよ直線の攻防。ミッキードリーム先頭、外から勢いよくタートルアルセア先頭、ま、残り 200m、 肩のついた先頭だ。後続を大きく引き離した。伸びてくる馬はいるんでしょうか。肩のついた引き離しました。段違いの強さです。2着はナリタアリゾナ、これが世界の実力だ。肩のついた自信をつけさせるレースになったんじゃないでしょうか。59キロも何のその。さあ、アスナロ賞、肩の頑張ろう、一番人気。2戦目で精神馬戦を勝って、あ、それとあとも芝もいけるのか。シュームーズカオルが2番人気、シンボルテスコか。ダイジェストいきましょう。小倉石尾クラス、アスナロ賞、芝 2000m です。さあ、直線に入りました。ここの直線は短い。肩の頑張ろう先頭、2馬身から3馬身のリード。2番手はネオールガンサ、これは強い。肩の頑張ろう、この馬で決まりか。肩の頑張ろう今ゴールイン。段違いの強さです。2着はシンボルテスコ、これは物が違う。肩の頑張ろう。さあ、共同通信杯、肩の天の小玉でしょう、一番人気。グリグリです。2番人気マイネルホーですね。オーバーザカフェが3番人気。レースいきましょう。東京3歳 G3 共同通信杯、芝 1800m です。4コーナーをカーブして、さあこれからです。こだまでしょ、早くも先頭、突き放しにかかります。マチカレウィッシュ2番手、手応えはどうか。天のこだまでしょ先頭、登り切った。あと 200m、 後続を大きく引き離しました。天のこだまでしょ先頭です。このまま押し切るか。2番手は声優ファンシー、天のこだまでしょ今ゴールイン。段違いの強さです。2着は声優ファンシー、スターが違うという感じです。見事1番人気に応えました。重賞初勝利だったんですね、これは。そして京都記念、天のはやぶさ、2番人気か1番人気は、あ、ジャスタウェイがここで出走してくるんだ。ジャスタウェイグリグリですね。天のはやぶさ、アルゼンチン共和国杯1着、中山金杯1着と勝ちを積み重ねていますが、ここに来てジャスターウェイは強烈だ。ライバルはタッチミーノートもいますが、ちょっと人気がないな。いや、ジャスターウェイただ一つ。展開的には前に行く馬少ないんで有利ではありますね。ダイジェストいきましょう。京都 G2 京都記念、芝 2200m です。4コーナーカーブから直線コースに向きました。さあ、ジャスタウェイがやってくる。しかし後続との差が縮まってきました。このまま踏ん張り切れるでしょうか。ジャスタウェイが伸びる。残り 200m を通過して、ジャスタウェイ先頭、2番手は天野早草。ジャスタウェイ、ジャスタウェイ、ジャスタウェイだな。1着は天野早草、3着にダークシャドウ、これが G1 馬だ。ジャスタウェイ、ロース、つらい。さあ、フェブラリーステークスですね。キャンキャン。ただ、キャンキャンが中心だが、ラキスタも、ダートは大丈夫だし、エネループも、当然狙いますね。ここはまあ、もし出走やめるとしたらエネループかな。
ょっと距離短いよな。うん、Nループ回避しましょう。ライバル関係成立。真冬の熱い戦い。初手。タンキャンですね。抜山外勢。こうたる前か。この一騎打ちムードとなっております。ピアスノーさん3回交換しましたね。それで銀が16か、1回のみなんで金が5から6になるっていうのは単純計算です。トレブが今放牧中か。トレブは G1 2勝してますね。トレブもパノリッキーも調子がいい。サフラゲは、うん。ヤゲポヨがクイーンカップ勝ったけど、これ直接挑戦してもいいんじゃないかな。トライアルはなんかに行かずに、ヤゲポヨは、あ、しまった。で、コパのリッキーがフロリダダーミーですが、小玉でしょうが、これでいいのか。これも、直に挑戦させていいと思うんですよ。しかも、上限が2900だからな。まあでも、やっぱり段階踏む必要がありますね、この馬は。小玉でしょうは。そしてタニタが来週か。アンドロイドが若葉ステークス、これも一応トライアルだったはず。石場ダート両対応。チケジカが、毎日杯で重賞初制覇を狙う。ヒロテがオーシャンステークスか。司会が小倉大商店か。どうなんだろう、調子ちょっと心配だな。ゴルシがランベット。コルシはまだ4勝なんで勝ちを積み上げたい。大阪杯も視野に入ってますが、まあ大阪杯よりも春天の方がいいでしょうね。か春天以外だったら何があるんだ。大阪杯じゃないような気がするんだよな。まあでもタンザレットとかな。まあでもランベットで、4月だったらまあここぐらいしか出れない。ここでも別にいいんじゃないかな。どういう馬出るのか知らんけど、まあ分からんな。アンノモとかガネーショとかか。しっかり勝つならガネーショ出たいよね。ただゴルシー結構レースに出すぎてるよね。
ペオンはあと2勝です。マガールは、うん、そうだよな。でも5勝だから山ガール、こんなところ牝馬限定をレースで出れた方がいいんだけどな。こういうとことか、あ、AKB がいるんだ。うん。オルフェーブルがドバイシーマークラシック、放牧せずに飲みます。カレンちゃんがアルコーブ、なんだ、アルコーツスプリントだ。iPhone はちょっと待って、調子落ちすぎだぞこれ。iPhone はでも10勝だかよな。臆病な性格は良くないな。そばにいるねが、サウジカップ、トゥルースが、中山記念、グーがマッチステークス、アラフォーもレース出ますね。ラックキャビア、TJ スミスの方に回ります。さあここはつまんだら一周放牧かな。キャンもまあ休ませるよね。まあでもローって決めてから休ませたいな、本音としては。ん、なんかレース全然出てないや。エネループ、エネループさ、あ、そっか、回避したもんな。最終年だけど1400の2400。うん、これに出ます。クラベセクレタいるけどな。そして、あと2つ使えるのか。でもこの中で言うと何がいいんだろうな。ラキスタあたりに何か能力を上げさせる薬を使わせたいな。一気に疲労はたまりますが、育成度がガーンと上がりますね。これが未来の糧となるか。でもラキスタ結構年だよな。ここに使うのがあんまり良くなかったかもな。じゃあもう大丈夫だから、あとはオルフェが、あの子はまだ G1 取ってないんだよな。
それはもっと若い馬に使った方がいいよね。この辺の馬に使わないとね。不正がちょっと上がります。まあでも健康が良くないからな、失敗だったかもしれんな。いやいや出ないよコパノリッキーは。ロータイプエピファネイアを凱旋リアーズ絆もいるね。コータルマエかキャンキャンとでラキスタもいる。さあ凱旋岩熊が出てきますね。キャスターウェイに勝てなかったな。はい、ということで、お芝はご覧の通りとなっております。セシューネールさんがいるブスター、まだな誰も約2時間、いつも通りやったってことになりますね。はい、ということで、2月の3週まで、やりましたんで、来週次回はフェブラリーステークスから3月春競馬トライアルに突入してまいります。サウジカップとかありますね。その次が多分ドバイじゃないかなと思います。ドバイとか大阪杯とか出産とかになるかと思います。スプリンターズじゃないわ、高松宮記念とかになると思います。次回もお楽しみに。今回の配信はツイッチでお送りいたしました。ツイッチアカウントフォローお願いいたします。プリーズマイツイッチアカウントフォロープリーズ。 YouTube、 この動画のアーカイブ YouTube にアップロード予定です。2日後、17日21時にプレミア公開いたします。ぜひご覧ください。 YouTube チャンネル登録高評価お願いいたします。This live archive upload my YouTube channel Premier Live 2 days after. My YouTube channel, channel subscribe and good button, please. そして旧 Twitter の X アカウント持っております。アカウントのフォロー、リポスト、いいねお願いいたします。Twitter X my account, please follow and repost and good button.ウィニングポスト内2021ライブ配信をお届けいたしました。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。